たかが大工の分際で生意気だな。俺は雇用主、お前はしがない雇われ大工だ。自分の立場ってもんが分かってないのか？親会社から派遣されてきた工務店の社長は、自身も雇われであることを棚に上げ、俺を見下したようにして怒鳴りつける。それも扱うのは粗悪な木材ばかり。それを問いただせば怒鳴り散らすし、ついには俺を追い出した。いつか大変なことになりますよ。俺の忠告をバカにして鼻で笑った社長。だがしかし、そのいつかは予想以上に早くやってきたのだった。俺の名前は酒井真治。大工をしていた父のもとに高卒で弟子入りし、数年前に無事独り立ちをした。父は質の良いものにこだわる大工だった。木の一本、釘の一本からも自分で見聞きをし、納得したものだけを選んで使う。その分完成まではコストも時間もかかるものの、その仕上がりの良さや耐久性の高さが他と一線を画しており、父のもとには工務店からの依頼が引きも切らなかった。腰を壊し父は現役を引退してしまったが、その志を告げるよう俺も日々精進を重ねている。幸い独り立ちしてからも仕事の依頼は途切れず、依頼元からの評判も良い。今、俺は昔からの付き合いである木下工務店からの依頼を主に請け負っている。木下工務店は木造住宅の建築を主としている中小企業であるが、頑丈で高級感のある住宅建築には定評がある。特に社長とは俺がまだ父の弟子をしていた頃からの付き合いで何かと目をかけてもらった。俺は父同様、自分で目利きをし選び抜いた木材を使用しているため、その分どうしても割高になってしまう。だが社長はそのことを理解してくれていて、うちの評判がいいのは真治君の目利きと腕のおかげだとまで言ってくれていた。おかげで俺はのびのびと仕事ができている。すまないね、忙しいところ。ところがそんなある日、次の依頼の打ち合わせに工務店を訪れた俺は、その帰りに社長から呼び止められた。いえ、それより社長、もしかしてどこか具合が悪いのではないですか？遠慮がちな俺の問いかけに社長は困ったように笑う。実際、社長は昔から大黒様のようなふくふくとした体型だったが、ここ数ヶ月でめっきり痩せてしまっていた。その肌ツヤもあまり良い状態とは言えず、またこのところ住宅建築の依頼も積極的には受けていないように見受けられたのだ。案の定、社長は眉根を下げて、うんとうなずく。前から医者には入院するように言われていたんだ。肝臓がね、良くないらしい。それでもできるとこまでとは思っていたんだけど、さすがにドクターストップがかかってね。一時は廃業も考えたと社長は静かな小姉でそう続ける。だがね、うちを回収したいという企業が出てきてね。回収ですか？社長が挙げたのはテレビ CM などもかかっている建築業界大手の会社名だった。へえ、それはすごい。思わず口を挟んだ俺に社長はあくまで謙虚に首を振る。以前にも言ったが、うちの評判がいいのは真治君や従業員のおかげだよ。それでいろいろ考えたんだが、今請け負っている依頼もあるし、途中で放り出すよりは回収に応じようかと思って。そうなんですか。何より社長が考え抜いた末の決断であるのなら、俺はそれにとやかく言うつもりはない。真治君と仕事ができなくなるのが残念でならないが、できればこれからも木下工務店の依頼を請け負ってくれれば嬉しい。はい、それはもちろん。社長の言葉に笑顔でうなずき、とにかく今は自分の体のことを優先してくださいと俺はそう心から言い添えたのだった。
それから数ヶ月、社長は引退、しばらくの間入院生活となり、木下工務店には回収元の企業から佐藤という新社長が派遣されてきた。だがこの新社長、どうやら親会社の言いなりのようで、最小限のコストで最大限の利益を上げろと何かとあればまるで口癖のようにそうわめくのだという。工務店の従業員からそのことを聞いた俺は一抹の不安を覚えながら佐藤と初顔合わせすることとなった。酒井と申します。よろしくお願いします。まずは無難に頭を下げた俺に佐藤はしばしぶしつけな視線を投げかけてきたが、やがて神経質そうに眉根を寄せて口を開いた。へえ、お前が大工の酒井か。ずいぶん若いな。おいおい、前の社長はこんな若造に大事な仕事を任せてたのかよ。あの社長、体だけじゃなく頭の方もとっくに猛録してたんじゃないか。初対面にもかかわらず薄ら笑いでそんなことを言ってくる佐藤に俺は内心かなりカチンときてしまう。だが若いというだけでこちらを見下してくる輩はどこにでもいるとそう思い直し、俺は淡々と先を続けた。確かに大工としては若い部類ですが、経験は相応にあります。おかげさまでお客さんからの嬉しい言葉をいただく機会もありますし、ご期待に添える結果を出す自負も。いい、そういうのは。すると佐藤は俺の言葉をめんどくさそうに遮ってため息をつく。お前みたいなしがない大工と違って私は忙しいんだ。そういうご託はいらないから、こっちの依頼を指示通りに受けてくれたらそれでいい。そして佐藤はじろりと改めて俺を見てきた。お前、聞けば自分で選んできた木材を使用しろって現場でゴリ押しするそうじゃないか。え？お言葉ですが、ゴリ押しなんかしてません。俺は別に無理やりそうしろだなんて一回も言ったことはありませんよ。けれど俺の反論を佐藤はしがにもかけていないのか、軽い口調で一周する。は、こだわりかなんだか知らないが、たかが大工の立場でそんなことにまで口を出すなって言ってんだよ。いいか、これからはおとなしく親会社が用意した木材を使え。わかったか。言うだけ言って佐藤はその場からさっさと立ち去っていった。もちろん言いたいことは山ほどあったが、それでも俺は前社長に受けた恩を思い出し、なんとかそれを飲み込む。そして新社長のもと、俺は新たな依頼を受けることとなった。だが現場に届いた木材を見て、俺は絶句してしまう。それは粗悪な輸入品だったのだ。それも表面だけはきれいに加工されているから、詳しくないものからすればその良し悪しもほとんど見分けがつかないようなたちの悪いもの。俺は驚きと怒りで佐藤に抗議した。何ですかこの木材は。これではお客さんの要望になんてまるで応えられないですよ。それにこんな粗悪品を使うなんて俺のポリシーに反します。だがこちらの剣幕とは裏腹に佐藤は煩わしそうな顔を隠そうともせず、目を細めて俺を見合ってきた。ポリシー、お前みたいなたかが大工の若造が一丁前にポリシーだと？おいおい勘弁してくれよ。これは学生のおままごとじゃないんだ。仕事なんだよ、仕事。半目で俺を睨みつけ、やがて佐藤はニヤッと意地悪く口元をつり上げる。なあ、お前、業界じゃ随分と評価されてるらしいが、限られた時間と環境で完璧な仕事をしてこそ一流の大工だろ？それともお前、仕事ができないのは木材の質が落ちたからだって責任転嫁するのか？そのあまりの言い草に俺は返す言葉も出てこない。だがそんなこちらをさもおかしそうにあざけって佐藤はしっしと手を振った。お
ほら、わかったならさっさと仕事しろ。私は忙しいんだ。彼にはそれ以上話が通じそうにもなく、俺は無言で背を向けるしかなかった。以前とは桁違いにやりにくくなった現場だが、それでもお客さんにそんなことは関係ない。粗悪な木材でもどうにかこうにか工夫して、以前と同じように質の高い家を作ろうと俺は奮闘していた。だがそれからしばらくして、俺はとうとう怒り心頭となってしまう。届いた木材を割ってみたら、その中の数本があろうことか腐りかけのものだったからだ。これには俺も血相を変えて工務店へと引き返し佐藤に訴えた。こんなもの使えるわけないじゃないですか。これはほとんど詐欺ですよ。そう怒鳴り込んできた俺に佐藤は手元の書類から顔すら上げず、おいおい人聞きの悪いことを言わないでくれよとバカにしたように返してくる。まるで聞き耳を持たないその態度に途方に暮れながらも俺はどうにか粘った。お願いです。全部が無理ならせめて俺が関わる依頼だけでも俺が選んだ木材を使わせてください。コストもできるだけ抑えます。この通りです。がばりとその場で頭を下げた俺をようやく書類から目を離した佐藤がつかの間探るように眺めている気配がした。やがて佐藤はふんと鼻を鳴らして声を荒げる。お前、自分の立場が分かってないようだな。お前はしがない雇われ大工だろ。私に使ってもらっている分際でよくもそんな生意気な口が叩けたもんだな。雇われであるというのなら、それは佐藤も同じであろうが、自分のことはきれいさっぱり棚にあげ、彼はなおも顔を真っ赤にして言い募る。こだわりかなんだか知らないが、そんな虫キラみたいな自尊心に私が付き合う義務もないだろ。はやめたきゃやめろ。お前ごときを切ったところで、うちは全く困らないからな。その言葉に俺は思った。ああ、この社長のもとでは、俺は大工として大事な何かをなくしてしまう。前社長の優しい笑顔が脳裏をよぎっていく。俺は心の中で前社長に頭を下げ、それから佐藤に答えた。わかりました。では、俺は今後一切こちらとは仕事をしません。でも佐藤さん、こんなことを続けていたらいつか大変なことになりますよ。だが俺のなけなしの忠告も残念ながら相手にはこれっぽっちも響かなかったようだった。は、これはご忠告どうも。だがお前は人の心配をするより自分の心配した方がいい。そう言ってニヤニヤと笑う佐藤を一別し、俺は今度こそきびすを返す。そうして俺は長年世話になった木下工務店との契約を終了したのだった。さて、俺が木下工務店との契約を切ってしばらくが経った。幸い単発ではあるがちょくちょく仕事の依頼が来るのもあり、なんとか困らないくらいには生活できている。この日も以前に建てた家からの修繕依頼があり、俺は相手先へと赴いていた。酒井さん、よかったらお茶どうぞ。ありがとうございます。じゃあ、お言葉に甘えていただきます。はい。お嫌いじゃなければ一緒にお菓子もどうぞ。ごめんなさいね。雨漏りの修理まで頼んじゃって。この家は引退直前に父が関わった家の一つで、俺も何度か現場には顔を出していたため、奥さんとも顔見知りだった。今回もそのつてで修繕依頼をしてくれたらしい。いえいえ、お気になさらず、雨漏りも放っておくと大変なことになりますからね。でも新次さん、今は独り立ちして立派に働いてらっしゃるって聞いたわ。確か木下工務店だったかしら。そちらとも契約してるって。その言葉に俺は小さく苦笑する。ああ、ええ。その木下工務店との契約は終了になったんですよ。だから俺、今はご依頼をいただければ何でもしますので、
宣伝よろしくお願いします。あらま、そうなの？わかったわ。私、いっぱい宣伝しておくわね。茶化したようにそう言うと、奥さんは目を丸くしながらもふふっと笑ってくれた。するとその数日後、俺のもとへ伊藤工務店というところから住宅建築の依頼が入ったのである。聞けば、先日雨漏りの修繕で訪れた奥さんから俺のことを伝えられたとのこと。工務店の社長である伊藤はわざわざ俺の家を訪ねてくれ、熱心に経緯を説明してくれた。うちも昔から木造住宅の建築を主としてきましたが、これからはより高級志向にシフトしようという流れになりまして、木村工務店の前社長のことも存じております。酒井さんのお話も伺ったことがありますよ。若いけど、とても腕の良い大工だとおっしゃられて、と、しばし懐かしそうに目を細め、それから伊藤は改めて俺を見る。実際、酒井さんの関わられた家はどれも素晴らしかった。ですから今回、こうして参じた次第です。私は酒井さんの志に全幅の信頼を置いています。酒井さんにはぜひ、木材選びから全てをお任せしたい。伊藤社長は俺より一回り年上であったが、こちらを若造だと見下さず、終始丁寧な物腰でそう言い募った。何より、その澄んだ目の輝きが、顧客のためにより良い家づくりをしたいと物語っているようで、俺は、こちらこそよろしくお願いします、と二つ返事で彼の依頼を受けることにしたのだった。そうして伊藤工務店から依頼された最初の住宅が無事に完成する。またその作りが丁寧だと口コミで話題となり、伊藤工務店の顧客は徐々に増えていったのである。それからまたしばらくが経った。新たな依頼の打ち合わせで俺が伊藤工務店を訪れていた時、ちょうど伊藤社長が外出先から戻ってきた。お世話になってます。どうしたんですか、社長。いつも柔和な表情と物腰を携えている伊藤社長であるが、本日の彼はなぜかとても複雑そうな顔をしている。ああ、酒井さん。こちらの姿を認めて、伊藤社長はちょいちょいと俺を近くに呼ぶと、小声で話し始めた。どうやら、木下工務店が顧客から訴えられたらしいんだ。え？伊藤社長の言葉に驚きつつも、俺はどこかでついにこうなったかと納得もしていた。この頃業界内部では、質の劣化で客離れが止まらないという木下工務店についての悪い評判が広がっていて、倒産も時間の問題なのでは、とまことしやかに噂されているのを俺も知っていたからである。ローコストを追求するあまり、下請けの大工が手抜き工事をしたようでね、損害賠償請求を起こされているらしい。どうも工務店を辞めた現場監督が罪悪感に耐えかねて顧客に漏らしたんだって。そうなんですね。俺が木下工務店と縁を切った前後で勤めていた従業員も数人工務店を辞職したのは知っていた。もしかしたら九段の現場監督とはその中の誰かなのかもしれない。きっとその彼も随分と悩んだことだろう。俺はとても他人事とは思えず無意識でため息をつく。沈黙してしまった俺をどう思ったのか、伊藤社長はそんな俺を励ますようにそっとこちらの肩を叩いてくれたのだった。その後、木下工務店は敗訴が決まり、ほどなく廃業の浮き目にあった。また回収元の親会社も業界からの信頼を失い、規模の縮小を余儀なくされる。さらに親会社から派遣されていた佐藤もその責任を取らされて降格処分となったらしい。俺はその話を退院した前社長から聞いたのだった。木下工務店に最後まで寄り添うことができなかったことを謝る俺に、前社長は随分と肌ツヤが良くなったその顔をほころばせ、むしろ真治君が巻き込まれなくてよかった。伊藤さんによろしく、
と優しく言ってくれた。さて、多くの顧客を抱えていた木下工務店がそのような顛末となり、各社による顧客の取り込みが激化する中、伊藤工務店はおかげさまで順調に業績を伸ばしている。この頃俺は住宅建築とは別に、その他工務店に回ってくる依頼への外部アドバイザーとして打ち合わせにも参加するようになっていた。幸いそちらでも良い評価をもらってはいるが、俺の本分はあくまで大工。顧客の要望に沿ったより良い家を建てるべく、今日も自身の仕事に妥協なく邁進するのみだ。